わあ、びっくりした。はあ、こんにちは、和歌山モン TV の伊藤です。今日は白浜町にあるブラックビルと呼ばれている心霊スポットと三段壁へ行ってみたいと思います。ブラックビルは私が10代の時に行ったことあるんですけど、ちょっと楽しみですね。30年以上前の話ですね。三段壁の方は去年行ったので概要欄に貼っておきます。はい、30数年ぶりに来たわけですが、昔はブラックビルじゃなくて立てかけって呼ばれてましたね。なんか動いたのね、草か。かなり老朽化してますね。この柵があって立ち入り禁止になっております。過去に来た時には大量のコウモリがですね、襲いかかってきたんですよ。何か看板がありますけど、ちょっと読めませんね。車内に戻ってスピリットボックスをしてみます。お久しぶりです。誰もいてませんね。めっちゃ綺麗だね。白浜とか。で、これがポストっすね。ペガサス。今何時かな。はい、まだ5時半です。風がすごい。電線揺れてる。警察直通。
誰かいてる。海南死没者、倒産自殺者、不要等と建設しようってさ、なんか反応するあれがあったんちゃうかな。あの、ね、ルタンの立ち入りは危険です。ご遠慮ください。猫今ルタンの立ち入りは危険です。ご遠慮ください。あ、ニャンコおる。お、黒猫や。黒猫さんおりますね。かわいい。夜間の立ち入りは危険です。ご遠慮ください。へえ。夜間の立ち入りは危険です。ご遠慮ください。夜間の立ち入りは危険です。ご遠慮ください。サブ。ご無沙汰してます。久しぶりです。ちゃんと会わない。ここに女の人も出るという噂があるんですけど、女の人も出ますか？せやな。はい、まあ、簡潔にでいいですけども、教えていただけますでしょうか。あ、体冷えるな、これ。こっちか。お地蔵さんというか、お墓みたいなのいっぱいあるな。ぶら下がってないな。なるほど。でっかいお地蔵さんがおられましたね。木の中は抜くや。よいしょ。おお、ここはいっぱいなんかいてるな。長谷寺。ちょっとキスまずキス。こっから下も行けないのか。あんまり行ったら落ちるかもしれないんでね。ここも何やろ。岩向いてお地蔵さんが立ってますね。これはお御堂か。すっげえなこれ。下まであるの。やば。これは前に行ってなかったところですね。こんなとこ。いやー、でも森に囲まれてるんで。いや、あんまり下ると登りが大変。よいしょ。すげえな。いい寺。ここまであんない。うわ、びっくりした。おお、お前かい、フクロウじゃん。っていうか、生きてるフクロウ初めて見たな。はあ、びっくりした。目が合いましたよ、フクロウと。さすがにそれはビビるな。っていうか、また上に登っていくんかな。
いただきます。やばいやばい、おお雰囲気抜群やな、ここあれ鈴切れてるじゃん、鈴というか紐が切れてますね、ほらエンギ悪っ。